はい、どうも、FF10 続けていきたいと思います。今回でユーナと会えるのかな？多分合流できるんでしょうね。もうすぐ合流できるかな？わかんないですけど。お、待って、これまた試練のやつか？やめてくれ、試練はもう。勘弁してくれよ。確か、ユーナは祈り、この部屋にいるはずって言ってたもんね。ちょっと透けてんぞ。大丈夫これ。なんかすごいあれだな、近未来チックだな。進行方向決定、どういうこと？謎なんだが。てか、なんかシュールじゃね、これ。結構シュールだな。落ちるんじゃない、これ大丈夫？どういうこと？ああ、そういうことかね。オッケー、わかったわかった。こうか。なるほどね。だいぶめんどくさいですね、これは。ベベルのスフィア。あ、ちょっと。で、どうすりゃいいの？こっから。なんだろう。これを押し出すとか？微妙にこれ、あれなんだよな。あ、押せないんだ、これ。あれ、こっから抜け出せなくなったな。どういうことだ？こう行きます。左、右かな。これはあれか、これをつけてないとさっきのやつが出てこないってことか。いやー、だるさマックスだな。押せないもんね。とりあえず下行ってみるか。いや、待ってよ。この反対側？あれ？いや、下行けたのか。そのまっすぐでいい。なんだここ、ビビるほどめんどくさいな。これ作ったやつ誰だ？どのローチだ？あ、ここにスフィアあるな、1個。あ、なるほど。で、このスフィアを取って、OKOKOK。これ、違う。これは取っちゃいけないのか。これを取らなきゃいけない。で、これは押しますと。で、上に戻る感じだね。なぜ急にこのアングル？ シュールじゃね、なんか。めっちゃシュールなんだわ。これ上行けばいいのかな。これはめることによってそこができると。で、どこまで進めるかって話か。反対側は別に取らなくてもいいのかな？そのままで。ミスった。これいちいち見ないといけないのマジでだるいな。飛ばさせてほしいんだけどな。なんか FF10 無駄に飛ばせないやつ多いよな。ムービーもそうだしさ。
なんか2回見ないといけないとか、死んだら2回見ないといけないとかあるから、ちょっとめんどくさいな、そこは。こういうのもそうだし、1回見たらそれ十分なんだけどな。あれ？あれ、右押したのになんでまっすぐしか行かないんだ。何の嫌がらせだ。あ、これもしかしてあれか、十字キーじゃなくて下のやつで変わってんの。だるくね。だとしたらだるくねか。ぽいな、これ下のやつだな。下の十字だな。鬼だる。マジか。こなんのためにあんねん、ここ。あ、なんか、あ、上にあるのか、あれ。なんも起きんやん。上から取ってくるパターンだな。ちょっと、いや、風のスペアを奥にやるのか、これ。ちょっとか、じゃあ。やべ、これやべえな。これとんでもないことが起きたな。戻しに行くか。これ大丈夫だよな、ここに置いてても。俺もう一個くらい起きるのつけとけよ、まったく。てか、なんでスフィア一個しか持てないんだよ、こいつ。持てるだろう。お前の腕は何本あるんだ。2本あるだろう。持てなーぜーだー。これ何、これ歯のスフィア。なるほど、これをあそこに置くわけだ。フーが怒れてた場所に。いや、マジでめんどくせえな、この試練。なんかどんどんレベルアップしてるよな、やっぱり。めんどくささが増幅してる。いや、召喚したし、この試練どういう気持ちやってんだろうな。なんなんこれとか思わないのかな。やっぱりもうスピラの人たちはその教えっていうのを信じすぎて、もう自分で考える脳をなくしてしまったのかもしれない。あえ、やれって言うからみたいな。それに間違いはないっつって。ダメだね、反面教師ですね。ちゃんと自分で考えないと。いやー、てかよくこんなん乗ってられるよな。俺やったら全く信用できないけどな、こんなの。だってもう消えたら終わりだろ、こんなんさ。真っ逆さまだね。願わくはこれで終わってほしい。あーし、終わりだな。また宝箱出す。 HP スフィア、いいですね。ああ、このスフィア使っていいってことだよな、これ。でもなんかまだ続きそうな雰囲気は醸し出してますね。
あ、いや、大丈夫か。あー、これスフィア足りないパターンか。あー、そうか、そうか。え、積みじゃない？こちらある。あ、ユナは？そういうことか。多分中だ。多分じゃなくて確かめろよ。さすが兄さん？おい。今さら起きてもないだろ。お、これ決まりが手伝うの熱いな。てかそれ透けて見えてるんだ。決まり手でかいな。お、祈り子だったんだ、ほい、この人。何なんだ。祈り子だ。召喚師の心と重なり、召喚獣の力を授ける。エボンの秘術で取り出され、象に封じられた人間の魂。あれもまた哀れな使者だ。祈り子、祈り子。じゃあその封じられた使者っていうのは一体誰なんだろうな。なんだろう、最初のシーンと戦った人たちとかかな。待って、出てきちゃダメ。一網打尽。お前たちには裁判を受けてもらう。公平な裁きを期待したいものだな。残念。せいぜい祈れ。こいつが泣き叫んで許しを請う姿が目に浮かぶというか楽しみですね。あ、バハムートじゃん。俺でも知ってるバハムート。セーブします。これよりエボン最高法廷を改定する。エボンの名のもと、厳正なる審理を行う。え、聖なる法廷である。決まりと同じしとくじゃん。裁かれる者よ、エボンを信じ、信じれるか。真実を述べよ。ケルク、ロンゾロー氏、召喚師ユーナ、汝はエボンの民を守る使命を帯びた身であろう。はい。ならばと、汝はシーモア・グアド老子に危害を加え、危害って殺したしな。さらにアルベド族と手を組み、騒乱を起こした。これはエボンの秩序を乱す、許しがたい反逆行為である。老子ってこのメンツなんだ。何故このような暴挙に及んだ。9割クソですね。その意図を述べよ。それは、あ、最後の1割がどうかわからんけど。真の反逆者はシーモア老子です。老子は父にミジスカル様をその手で。なんですと。ピュアか。おや、初耳でしたか。そればかりか。シーモア老子はすでに亡くなっています。さまよう死者を異界に送るのは召喚師の大切な務め。ユーナは召喚師として当然のことをしただけです。ティータちょっと姿勢おかしくないか。あ、ちょ、怒りが込み上げてきてんのかな。どうかシーモア老子を異界へ。死人は異界へ、そう申すか。お、あいつ出てくるんじゃない。はい。
アロンならばなぜアロンはそこにいるみたいな。ロシ、死人は異界へか。まさかお前も。さよう、わしも死人よ。おい不老不死の手に入れたがってるパターンのやつらか。マイカ総老師は賢明な指導者、死して名をスピラに必要な人物。いらねえだろ、老害だろ。このやつだろ。優れた使者による指導は愚かな聖者の支配に勝るのだ。不老不死を死んだけだろ。生命は所詮虚しい夢、生の後に来る死こそが永遠。人は死ぬ、獣も死ぬ、草木も死ぬ、大地さえも死ぬ。スピラのすべてを支配するのは。二つ並みでこいつらは腐り切ってましたね。完璧に。完璧に腐り切ってた。逆らうだけ無駄というものよ。ならば、真は。私は召喚師です。いや、真を利用してこいつらは自分たちの地位を維持してるんじゃないか。真がもたらす死を止めようと旅を続けています。それも無駄だとおっしゃるのですか。めちゃくちゃ脅威な真に対抗してますみたいな姿勢を見せて。私だけじゃない、真に立ち向かってきたたくさんの人たち、その人たちの戦いも威厳を守ってるみたいな。自分たちのみんな無駄なんですか。無駄とは言わぬ。確かに召喚師が何人犠牲になろうとも、真は倒せる。復活を防ぐ術はない。なれど戦う者の勇気は民に希望を与えておろう。召喚師の生も死も決して無駄にはならん。無駄にはならんが、解決にもならん。いかにも。それがエボンの真実。マイカ様、変わらぬことこそエボンの真実、継続こそがエボンの真実。なるほどね。アラメちゃんはこのことだったのか。おかしいよ。真実に異を唱えるもの、これすなわち。やっぱゲームの中でもどこでも反逆者、上層っていうのは腐ってるもんですね。出せ、出せってんだこら。聞いてんのか。落ち着けって。無駄だ。なんかめっちゃなんか書かれてると足元に。言うな、どうしてっかな。さあな。だが立ち直るさ、強い娘だ。立ち直ったって、旅続けたら死んじゃうんだろ。なんかアーロンが死者って考えたら、誰かが死ぬとか、腰に下げてるやつもお酒じゃなくなって見えたな。なんか何かが別のものが入ってそう。ああ、死の螺旋だ。あ、死を撒き散らす真に挑んで召喚師たちは死んでいく。召喚師を守るためにガードは命を投げ出して死ぬ。祈り子の正体は死せる魂、エボンの老師は死人、スピラには死が満ちている。真だけが復活を繰り返し、死を積み重ねていく。永遠に巡り続ける死の螺旋だ。ああ、出ろ。お前らの処分が決定した。処分？処刑の間違いではないのか。何を言う。親友を処刑するはずがなかろう。いや、するときするだろ、お前絶対。よく言う。いや、でも意外にあいついいやつなのかな。まあ、そんなわけないか。さて次はお前か。
どういう処分だ。祈り子のなんだろう、養分となるみたいな。さっさと行け。みんなはどこにいんだよ。そこら辺に浮いてんじゃねえか。いや、いいね。でもやっぱ無駄にいいやつとかよりは完璧に腐ってる方が、ね、やりやすいよね。どういう処分なんだ。のたれ死に狙いってやつかもな。かいや違うだろ。陰険なやり方。ユウナンは？わからない。ここで待ってたら来るかな。出口で待とう。出口あんのかな。ロンゾの老子はどうした。私の父殺しがお気に召さないようで。所詮はロンゾよ。ロンゾ頭が固いばかりで、なんか結構男気あるというか。それに比べていい種族っぽいけど、ね、召喚士ユーナは大召喚士ブラスカの娘。生かしておけば利用価値はあります。あの娘はエボンの秩序を乱す。生かしてはおけぬ。かしこまりました。諦めろシーモン。あの錠剤の道に放り込まれて生きて出た者はおらん。うわこれ行きますわ。誰と万一突破せぬとも限らぬ。出口に兵どもを配し、あやつらが現れたら始末せい。その任私にお任せを。花嫁を手にかけると申すか。花嫁だからです。せめて私の手で。待て、俺も行く。私を信用できぬと。いらねえだろこいつ絶対。父殺しの男を信用できるか。結構ご勝手に。これ強いのか、なんか強さみじんも感じないけどな。ユーナ様すまねえ。